あーはい。おじさん早く来たね。あーじゃあ早速興奮をエンハイプンファンと映画鑑賞。エンハイプンの6枚目となるミニアルバム「デザイア・アンリーシュ」の世界観を映像化したコンセプトシネマの上映会が行われました。目覚ましテレビ独占です。はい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 おーこんにちは。ご挨拶します。ワンツーはいこんにちはエンハイプンです。はい、今日はデザイアコンセプトシネマプレミアイベント in Japan に来てくださってありがとうございます。皆さんまずは一人ずつ挨拶しましょうか。はい、こんにちは、ヤプのニキです。はい、こんにちは。エナイプのヒスンです。はい、こんにちは。エナイプのジェイクです。はいこんにちはエンハイプンソンです。こんにちはジョンです。こんにちは、ソヌです。こんにちは、ジェイです。後ろのエンジンに見えてますか？可愛いですね。よろしくよろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。作品に関するファンからの質問コーナーでは、演技指導で特に印象に残っているアドバイスはありますか？あ 그걸 마시는 중에서 장면에서 그 각도를 디테일하게 이제 지도를 해주시더라고요. あ、おめちゃくちゃセクシー。はい。あ、ワインじゃないでした。ジュースでした。ぶどうです。 주스. はいはい。ジュースジュース。 하이하이.皆さんご飯食べましたか？何を食べましたか？チュロス。ロス。ああチュロス寿司。元気。ほうラーメン。たこ焼き。今回のアルバムの中で好きな曲をメンバーそれぞれ教えてほしいです。여러분들의 최애곡을 최애곡이 궁금하다. 아難しい。 이거 멤버 한 명씩 오케이. 제이 형부터 가볼까요? 僕はヒリウムが大好きです。たくさん聴いてください。やっぱりたくさん聴いてください。お願いします。たくさん聴いてください。やっぱり J さんの曲、はい、僕はフレッシュオーバー曲を추천드립니다。おすすめです。おすすめです。はい。僕もヒリウムおすすめです。あヒリウム、あれヒリウムです。あ優しい。はい。いい曲です。僕はフラッシュオーバーです。フラッシュオーバーが好きです。フラッシュオーバ僕はルースおすすめです。僕はヒリウム。ー。ほほジェイさんほほほ。ポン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 。 너무 좋아한다. たくさん聴いてください。僕はルーズの韓国語バージョン。詳しい。もしもメンバーが突然本当のヴァンパイアになったら誰が一番バレやすいと思いますが？日本語ですか？スペイン語？ 알아들은 사람 있어요? で聞き取れた人いますか？おー 대박. やっぱりエンジン。おー、さすが。 연진. 만약 멤버가 갑자기 진짜 뱀파이어가 된다면 누가 가장 들키기 쉽다고 생각하세요? 들키기 쉽다. 들키기 쉽다. 저는 선우일 것 같아요. ね、僕は孫さんかなと思います。 제이크와 저도 선우. 에? 그러면은 선우는 그냥 말할 것 같아요. ね、孫さんだったら言っちゃうんじゃないかなと思います。 実はね、 오히려 티내고 싶어 할 것 같아. むしろそれをアピールする、表に出したがるんじゃないかなと思います。 위버스 라이브 할 것 같아요. ビバスのライブで言っちゃうんじゃないかなと思います。僕はヴァンパイアです。 이 됐네. 좋습니다. あーはい。おじさん。
이번에 자켓 사진에서 물에 들어가는 장면이나 소품을 사용하는 장면이 있었는데 가장 힘들었던 촬영과 즐거웠던 촬영은 무엇입니까? 今回もジャケット写真など水に入るシーンや小道具を使う場面がありましたが、一番大変だった撮影と楽しかった撮影は何ですか？ 가장 힘들었던 건 아무래도 마인 맞죠? 물에 들어갔던 마인 버전이 네 제일 힘들었던 것 같고 재밌었던 거는 저는 메이크 버전 네 재밌게 촬영했습니다. で一番大変だったのはやっぱりマインバージョン、そして一番楽しかったのはメイクバージョンだったかなと思います。 네 이게 물에 들어가는 게 사실 언제나 그렇지만 엔진분들은 좋아하지만 제일 힘듭니다. 춥고 좀 그래서 그래도 뭐 다들 사진이 잘 나와서 네 다들 만족스러워하고 있어요. やはり水に入っての撮影というのはいつでもそうなんですが、大変なものです。ただエンジンの皆さんは喜んでくれているようなのですし、写真もいいものが出来上がったのでみんな満足しています。 엔진の大好きなバージョンは何ですか? 엔진가 엔진. 엔진 버전. 엔진 버전. 근데 사실 전부라고 해도 되는데. 全部って言ってくれてもいいのに。 그러면 はいはいはい。コンセプトシネマの映像で飲んでいる血液は実際何味ですか? 무슨 말이죠? 何の味だっけ？ 그거 저도 마셨는데 석류? 僕も飲んだ。 맞아요. 석류 뭔가 크랜베리 이런 류. 포도 아니었나? 크랜베리였다. 그죠? 크랜베리. 네, 아, 크랜베리였던 크랜베리. 거 같아. 되게 셨어요. 크란바리? 크랜베리가 일본어로 뭐야? 크란베리. クランベリー。 크란베리. 크랜베리. 크란베리. 그건 일본어가 그라미? 영어 아니에요? 아 똑같은. 크란바리. 영어죠. 크란베리 주스. 크란베리. 크란바리? 영어로 하면 석류는 뭐예요? 석류? 석류가 일본어로 뭐예요? ザクロ。 사쿠로. ザクロ。 오 비슷하네요. 사쿠로. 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 はい。 세리프의 아루 엔기と 나이 엔기 どちらが難しいですか? 아, 대사 있는 연기와 없는 연기 중 어느 쪽이 어렵습니까? 당연히 없는 연기가 더 쉬우니까 대사 있는 게 어렵죠. 네. 当然セリフがない方が簡単、セリフがある方が難しいと思います。 네, 그러니까 대사가 있는 게 좀 더 그 이제 목소리에도 이제 감정 전달을 해야 되고 좀 더 딥한 뭔가가 있다 보니까 표정으로 하는 것보다 이제 표정과 말로 하는 게 좀 더 어려운 것 같아요. でやはりセリフがあるとそのセリフの、声にもやっぱり感情を伝えるものがないといけないし、よりディープなものを求められるので、表情だけのものよりも表情プラスセリフの方が難しいかなと思います。 그 대사 있으셨잖아요 이번에. セリフがありましたよ 한번 ね。 보여주세요. 한번 見せてください。 일본어 버전인데 아, 빨리 왔네가 일본어로 뭐예요? 뭐죠? 하이크 키타 하얗게 기타네? 기타네? 기타네. 기타네. 하얗고 기타네? 아. 자, 핫소크 콩후. 신. 逃れるために長いな。今回もさまざまなコンセプトで撮影が行われたと思いますが、他のメンバーのスタイリングの中、自分もやってみたかったなと思うスタイリングはありましたか? いやー、そう。어우. 난다. わかんない。はい、みんなスタイリングが魅力的だったので、はい、最高。 아 민나가 사이코. みんなが最高。 무슨 뜻인데요? 그러니까 질문이 뭐예요? 그러니까 누구 착장? 네, 앨범 누구 자켓 스타일이 중에 제일 누구 마음에 스타일이- 들었냐? 네, 맞아. 다 좋대요. 아 하나 꼽아주세요. 그래도 엔진분들이 그러니까 꼽아주세요. 질문해주신 건데. 그러면 1, 2, 3
何が好きジェイさん？なんジェイさん何が好き？何が好き？じゃあニキのスタイリング。おお。あどんなバージョンのニキさんのスタイル？いやコンセプトとして。あ、コンセプト。コンセプトあエンジンの皆さんもデザイアコンセプトシネマを見てくれたと思いますが、映像をどれぐらい熱心に見たか確認しようと思います。エンジンみんな自信ありますか？ OK。 じゃあ合ってると思ったら丸、間違ってると思ったら×と手でつけてください。 OK。 丸はい。じゃあ早速練習問題から。ソヌがエレベーターで押したボタンはあ이거 어렵다 6回。 이거 나도 모르겠는데 이거? 나도 難しい 모르겠지. ね。僕もわかんない。じゃあ悩む月にせーの。 좀 갈렸어. 오, 오케이. 오. 오, 봤는데. 가운데 2명 오 봤어요. 봤는데. ね、センターの2人見ましたよ。なんか切り替え早い人結構あった気がしますけど。はい 19번과 18번 봤어요. 눈 좋네. 아, 근데 이거는 X인 것 같은데 제가 딱 눌렀을 때 숫자는 아니었거든요. 그래서 아마 X지 않을까. 네. でこれは×だと思います。僕が押したのは数字ではなかったので答えは×。じゃあ 정답 한번 볼까요? 정답은 뭐죠, 그래서? じゃあさてさて正解は出た。もう出たよ。 아, 뭐야 이미 떠 있었어요? もうすでに出てましたとにかく練習問題はこんな感じで。 뭐야? もうちょっと遅めに出してもらって超えなく出るんだよな。じゃあそれでは本番いってみますか。はい 오케이. はい、じゃあそれでは早速第1問目いきます。 이것도 떴어. 네. 아니요. 안 떴네. 네. 아, 지미 맞아요? 리? ナイタイムショーの MC のフルネームはジミー・リー。 지미 리는 아니고 ジミー・リー。ジミリーだったかな。 지미 리. ジミー・リー。 오, 약간 아 근데 풀네임이 있나? いっそ。フルネームあったっけ？あらあるよ。 리? 오케이. 뭐지? 나랑 성이 똑같다고? 그 사람? 僕と同じ名字？ OK。 X인 것 같은데. 3、2、1。 어. 오, 갈립니다. 分かれましたよ。お結構いろんな答えが。 어. OK。じゃあ正解は 오. ジミー・リード。ジミー・リード。ジミー・リード。 지미 리드. Read。 어, 리드구나. 間違った人。 맞는 거 같아. 리. 맞아 맞아。 아닌 X죠? 네, X. X. 맞아요. X. ね、×でした。 재밌네. 마트. OK。 뭔가 싫어해. 次の問題。映像の最後に登場するメンバーは2期。最後？ 마지막. 지미가 마지막에 나오는. X 같은데. 아니 말하면 아, 오케이. 통역하지 말아주세요. 아니 멤버 중에 아 멤버 중에? 아, 등장하는 멤버. 멤버는 오케이. 형들은 뭐 알아요? 아, 네. ミサですよ。 나는 O일 것 같아. 오, 것 같아요. 나는 아닌 것 아니야, 같아. X. X인 것 같아. 난 X인 거 같아. 저도 X인 것 같아요. X. 僕も×。 아니 근데 그 거울 마지막 너 봤잖아. 어? 맞아. 鏡見たでし 그 ょ。 다음에 그게 마지막이었나? 그 다음에 지미. 아, 근데 등장이잖아요. 등장. 그게 등장으로 따지면 마지막은 아닌 것 같은데. 오케이 한번 볼까요 그럼? 오케이. じゃあ見てみましょうか。 제가와 오! 역시 에이 진짜로? いや僕が最後まで見てない気がする。 지미마데 아왔어요. 지미가 사이버. 응 지미가 지미까지 합치면 지미와 멤버 じゃないですけど。 아, はい。 そうですね。まあとにかく。 자, それでは次の問題いきましょう。クラブのシーンで速かったねといったメンバーとパオといったメンバーは同じ人너무 쉬운데 너무 쉽다. 질문이 왜 이래요? 야 이건 다 아시죠? でも皆さんこれはわかりますよね。 거의 이지 이지. せーおの。せーの。 오가 한 명도 없. 저기 세모 누구야? 三角出してる人は何ですか？ 모르는 거예요? わかんないですか？ 저거 진짜 안 본 거야. 実は見てない。 이거 명장면인데.
이거 너무 名 쉽죠. 場面なのに。 これ簡単。パオ 오케이, 자, 세대は 이야. 너무 쉽다. 하워와 こ 정워. うです。 パオ 빨리 왔네. 와 선우 데스. 早い、早く来たね早く来たね。 하얗고 기타네. はい。 하이. はい。はい実は今回が最後の質問でしたはいエンジンの皆さん正解は当然全部してましたよね知らなかったのかな 그러면 여러분 세 문제 다 맞히는 엔진 3問全部正解したエンジンは 좀 더 봐야겠어요. 그거를. ちょっと 두 문제 맞힌 엔진. じゃあ2問当たったという人は 그러면 한 문제 맞힌 엔진. じゃあ1つ当たったという人は 오 양심적이다. 오. 그러면은 못 맞춘 엔진. 当てられなかった人は 아 진짜 자신감 진짜 양심적으로. 솔직하게. 없네요. ね正直ですね 솔직히 아직 컨셉 실험은 안 어, 본 엔진. 저기 있다. 今度です 저기 있네. 엔진 ですか? 오. 많이 그래도 봐요. 네, 많이 네. 맞췄네요, 엔진 네. 여러분. 네. それとも皆さんたくさん当ててくれましたね最後は客席に降りてファンと一緒に鑑賞会 Live forever, the whole deal. どうでしたかかっこいいでしょ 네. はい日本でこうやってコンセプトシネマを皆さんとオフラインで披露できて本当に嬉しく思いますし本当に今日来てくださったエンジンの皆さんありがとうございました 네, 오늘 이렇게 와주셔서 너무너무 감사드리고 또 이렇게 엔진분들과 또 재밌는 게임도 하고 퀴즈도 하고 또 컨셉 시네마도 다시 보고 해서 너무너무 즐겁고 행복했습니다. 감사합니다. 今日は来てくださって本当にありがとうございましたエンジンの皆さんと一緒にゲームをしたりクイズをしたりコンセプトシネマを一緒に見たりということでとても楽しい幸せな時間でしたありがとうございました 네, 이렇게 가까이서 볼 수 있는 이벤트가 사실 많지는 않은데 이렇게 일본에 계신 엔진분들을 또 이렇게 가까이서 볼 수 있게 돼서 너무 재밌고 그런 좋은 시간이었고요. 앞으로도 이런 시간 더 많았으면 좋겠습니다. 여러분 다들 요즘 더워지는데 그래서 감기 걸린 분들도 많더라고요. 다들 감기 조심하시고 더위 조심하시고 저희 스타디움 투어 때 또 뵙도록 하겠습니다. はいこうして近くでエンジンの皆さんに会えるイベントってなかなか多くはないんですが、今日は日本のエンジンの皆さんとこうして近くで会えて、楽しいいい時間を過ごすことができました、こういう機会がこれからももっと増えるといいなと思います、気候がどんどん暑くなってきています、最近は風邪をひいている人も多いようですので皆さんどうか風邪などひかないように気をつけてください。そして夏のスタジアムツアーの時にまた会いましょう。 네. 저도 이제 오늘 이렇게 같이 보면서 엔진 분들이 진짜 정말 집중해서 잘 봐주셔가지고 너무 감동이었어요. 되게 많이 웃을 줄 알았는데 되게 집중해서 잘 봐주셔가지고 너무 고맙고 이번 앨범 이제 이렇게 곧 시작하는데 저희 활동 많은 기대 부탁드리고요. 그리고 투어도 한번 여름에 재밌게 놀아봅시다. 今日はこうしてエンジンの皆さんがとても集中して、コンセプトシネマ見てくださってとても感動しました。皆さん笑うかなと思ったんですけれどもすごく集中して見てくれましたね。ありがとうございます。僕たちの新しいアルバムがもうすぐ出ます。その時の活動も本当に楽しみにしていてください。そして、夏のツアーで、一緒に楽しく遊びましょう。 여러분들과 여기 일본에 와서 같이 컨셉 시네마 보고 이렇게 이야기도 하고 만날 수 있어서 너무 재밌었고요. 오늘 저희가 정말 컴백이 얼마 안 남았기 때문에 네 많은 관심과 기대 부탁드립니다. 그리고 저희 곧 스타디움 투어를 하러 일본에 다시 오기 때문에 그때까지 꼭 건강하고
밥도 잘 챙겨 먹고 네 조금만 기다려주세요. 또 다시 금방 돌아오겠습니다. 오늘 와주셔서 감사합니다.今日は皆さんにこうして日本に来て会うことができました。コンセプトシネマを見たりお話をしたり会うことができてとても楽しい時間になりました。僕たちもうすぐカムバックをします。たくさんの関心そして期待を寄せてください。そしてスタジアムツアーでまた来日しますので、その時まで皆さんどうか元気でいてくださいね。ご飯もちゃんと食べてください。僕たちまたもうすぐ帰ってきますので、もうちょっとだけ待っていてください。今日は来てくださって本当にありがとうございました。 네, 저희가 그 컨셉 시네마 이벤트를 통해서 만나긴 했지만 이게 빌미 삼아서 엔진을 한 번 더 만날 수 있게 돼서 너무 시간이었던 것 같고 엔진분들을 이렇게 가까이서 보는 거는 특히 일본에 계신 엔진분들 상대로는 많지 않은 기회인데 이렇게 봐서 너무 좋습니다. 그래서 네, 행복했고요. 컴백 힘내서 열심히 할 수 있을 것 같습니다. 네, 앞으로 계속 같이 있읍시다. 今日はコンセプトシネマのイベントということでこうして皆さんに会うことができました。このイベントがあるということを口実にこうしてエンジンの皆さんに会えてとても楽しい時間になりました。エンジンの皆さんにこんなに近くで会えること、特に日本にいらっしゃるエンジンの皆さんとこうやって近くで会える機会はなかなかないんですが、今日はそういう機会が持ててとても嬉しかったし幸せでした。おかげでもうすぐ訪れるカムバック、僕たちも頑張れそうです。どうぞご期待ください。今日は来てくださってありがとうございました。本当に久しぶりに日本に来て日本にいらっしゃるエンジンの皆さんと、こうやってコンセプトシネマを一緒に見ることができてすごく楽しい時間でしたし、僕たちもカムバまであと本当に2週間ぐらいしか残ってないので、皆さんカムバまで元気でいてください。はい、ありがとうございます。はい、それでは今日は本当にありがとうございました。以上、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。またね。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。エンジン。またね。最後まで動画をご覧いただいた皆様、本当にありがとうございます。この動画へのいいねやコメント、そしてチャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。お願いします。フジテレビアナウンサー軽部真一と井上聖華でした。どうも。